群馬県利根郡利根村大和座奥会。1. 雨乞いと天気祭り。今までにはだね、一昨年がやっぱり怖ったなかったかい。あ、一昨年はね、トウモロコシはよれたね。よれたよね。ずっと昔もそういうのがあったんかや。昔ちょっとあったよ、雨乞いするって天気祭りするなんて言ったから。雨乞いして天気祭りデビューやったら昔の方が深刻だったようだね。深刻だったよな、うん、昔は雨乞い、はい、本当にあれだよな、雨乞いすべえなんて大騒ぎだよな。私は麦こもりうんと作ったからさ。そういえばこの間言ったよ、ともいさんが麦こもりが入るっちゅうんで天気祭りしなきゃどうしようも言って、天気のビリビリっちゅうに身の傘で、やるんさね、うん、あの一枚やるんが平賀のお不動様ね、うん、お不動様は水なけれると雨降っちゃうけどね、うん、よくお母があれじゃないか、俺んちなのお不動様に水かけた。よく見たらしはね、入り口にお不動様があるべ、うん、あれそその方からだんだんかけて締めに頭からバシャーンとかけるんさ。そうするとまあ、はあ、さっと飽きてからだから降る時にならだかもわかんないけど降るよ、うん。平川の不動様は何、あのご本尊をつけるんか、滝壺入れるわけ、そういうこんわけね、そうすると雨が降ってくるっていう、まあ、言い伝えがあるんですよね。それはこの間ね、大原に火事があったね、あの火事があった、火事の明くる日雨降ったから雨待ったけど降らなかったね。降ったっぺ。降ったっすか、あんきが降ったっけ、ちょっと降ったっぺ、ひときあんき降ったっぺ、火事があったから降ったっぺ。じっと夜あんてが火事の後だったかね、あとかばあさんって言ったもんな、あやっぱり降るなって言った、やっぱり雨が降るなって、火事の後に雨が降んないとまた火事があるって言ったら降ったななんて降ったんだから、あの前の日にも火事があったって、あれが降ったっきりで一個降らんねんだよ。あの前の日も火事があるといつも降る、雨降るっていうのが俺初めて聞いてよ。昔から言ってる、昔から言ったんだ。火事が降ってさ、あの火事があって3日以内に雨が降んねえとまたあるとまた後を引くっていう、そういうこと言う、そしたら来る日降ったで、ったこれは良かったって、リサーバーさんで話したんですよ。あ、来る日降った、あ、そうか、ちょっと降ったかね、ちょっと降ったんだ、中から降ったんだよ、中から降ったか、これだから2回ね、ちょっと降ってば、そんじゃそれでやっぱり濡れっこがくれるなんていうで、おらんで、お嫁が、そうお嫁ごとさ、木が来る日、だから6日に降ったんさ、7日にキーアンズがあそこへ、海水浴に行くんで、あ、そうだ。それで6日にのおじいが早く言えばいいに、遅くて吹いたってから言ったから、びしょ濡れの句はうんと取ってきたで、ああ困ったな。それで木屋が会食行ったらしい、おじいにもっともそれまでは降ってなかったんだよ。そう、カッパピアじゃねえ、新潟へ、うん、行った、うん、その前の日に降ったんだから、6日に降ったんだ、じゃあやっぱり冬は降ったんだね。降ったんだよ。で7日の午前中、10時頃まで降ったんさ。ああそうか、うん、そうだそうだ、そうだっぺ、うん、そうだ、うん、小麦がうんと作った時には天気祭りな、これ雨がうんと降りすぎて逆に、あれは天気祭り、天気祭りと、天気祭りと雨乞いと両方あるからな、両方あるから、天気祭りはだって神社で、神社行って神社の木あれて、どんどん燃してさ、太鼓なんか叩いたじゃねん、やったじゃねん、うん、俺はうちで区長の年がその天気祭りだったって、はあ、だから何年前になるんだ、あとね28年、昭和28年か、28年にや区長したん、それからは全然ね、それから一回やったら天気祭りってしね、天気祭りなかったね、うん、あの時酒だけ先やっといていがねえっちゅうんで、まあ今度区長が行った時はもうずぶろくに酔っ払って、みんなが夏で区長切っ飛ばせ遅きやがったかなんて、おっちゃよ騒ぎだけど、へえ、あの神の佐藤銀が、うーん、どれが怒って下の位置に断り行った人がいくら酔っ払ったって、区長を夏で切っ飛ばすっていう差があるから、位置が誤りしただってだけど、どっちかっちゅえば今まであれかね、天気祭りお不動様つけたなんてのはあんまり聞かないよな。この頃はどうだろうね、関心のやんなくなったよな、小さな相棒やねえかな、うん、俺は何回か聞いたよ、うん、平川でお不動様は滝つぼ入れたから降るだろうって、あ、俺にいる自分はよく
やったらそんな。だけどこっち来てから、うん、離れてるからやるかやんねえか村が違ってるからわかんないけど、うん、昔のほら新神戸頼りにしてたから、ね、うん、すぐもう天気祭りすべや雨乞いすべやなんてやったんだよな、うんうんうん、区長様に申し込んで雨乞いする天気祭りするそのたっぴにやったんだよ。いくほど関係のねえ人がさ、うん、これ自分の口やりてんで、それあれさ、いいきっかけもあるかな。いいきっかけでそれ知ればこれがやれるから。佐藤源なんだ。それでもずぶろくに酔っ払って。もっとも昔はそういう時でもなきゃなかなか今みたいに晩酌だとかそういうのも少なかったからね。それでなたふりやらって危なかったんで、それでその年ほら今は集会所でやら消防なりしてるけど、区長でやったっぺ。だからその時俺が。あの酒の宿はするけど、まあ、天気祭り時見たようになたふやだったりそういうことはごめんだからって分団長にお断りしただったり、じゃあこんな気をつけますなって分団長が。だから一つはそういうあれだね、暑い時期のやっぱりなんかこう生活していく中でのこだなんちんだ楽しみみたいなのも含まれて、うん、なったんだね、なったんだね、やっぱりね、うん、早く言えば何も娯楽がねえから。そうだね、娯楽っていうんだか嫌にっていうんだかねそんなような。でも昔はね、昔はだってまあ先輩がいるんだからさ俺が昔仕事はねえでさ俺の昔はいるんだから、うん、でもこういう季節季節にね、春が済んで小麦から積むと人決まりついてちょっと息つくまかったよね。そうそうそう、今じゃもう伸びてまくなし雪の降るまでね今はさ、いろいろ作るからさ。そうだね、昔は収穫買う人も担当なかったの。クワが傷むっちゅうんで、春子を買っただけだって、うん、それで枝豆っちゅうのは一切作んねえし、トウモロコシも、うん、だっぺ自分で食うだけしか作んねえ。そうだ、マネサト枝豆じゃねえんだもんね、枝豆じゃねえね、枝豆じゃねえだもん、この人はね、用がなかった。だから麦小麦片付いて豆きっかけを入れば、それで一切り決まった。一切り決まったね、うん、そういう草取り物で豆の中草取り。今はそれがそうじゃねえんだ。いろいろ春子買って秋子買って晩秋買って、その間に枝豆だトマトだのね。トウモロコシからね。トウモロコシだから点で。だからその間一生懸命草刈りべせせせせてやった。のぶつまくなし。そうだよな。だからその。